少しリアの外側が減った気がする。一番リアが左右、もともとの形状でちょっと内側にカットしてる。これだよ。なぜここから外れたかと思ったら割れている。コースでこう軽くこっち側からこっちがヒットした。それだけで割れる。結構ここに力がかかるんだね。こっちからこうヒットするとここにもろにここにかかると。ここにバンパーがあればいいんだよね。これを戻そうとするとバネの力でダンパーが前側についてる。ここの先端に一番荷重がかかる。こっち側に一番かかる。外に行こうとするから、その時にここに当たったのか。結構緩いな、どこも。どうやって取れるの？あれ？はまってるだけじゃないのか。こんなじゃバンパーにならないよ。中に差し込まれてる。これかな。
マジか。あ、そうだ、ハマってた。あ、一体化してる。ああ、これと合わせて。ピンが入ってたから。プレスアップしてもいいかもね。はあ、これね。あとはこれを外す。外していくとホイールに当たってダメだ。タイヤを外さないと。上のを外さないと取れないと。なるほど。緩い。これはまっているだけだった。簡単に抜けた。
こだ。長っ。取れた。割れてる。わかりやすい。割れてる。予備パーツ。割れ。正常。下からいったネジはこの上の樹脂の部分まで。ロッドの根元がオイリーな気がする。ここにこう金属パーツ。どっち向きだっけ。あ、切ってやる。この凹凸の。ここにはめてしまう。この穴がこのピンの頭にはまる。結構これ大事なパーツ。でここ。一回当たるんだよなこれ。そんなにフルでストロークしないの。ここまで柔らかさが。こっちもベアリングなのよ。この六角で他のタイヤが使えそう。形状同じ六角。増し締め。これ跳ねないですよ。タイヤの
影響が大きい。空気漏れする。ブカブカの。サンセル。回った回った。復活。金属ショット。あんま深淵度が出てない。ブレる。センターがブレてる気がする。曲がってんな。やっぱりセンサーの精度が良くない。まだパーフェクト。70%でも若干タイヤ膨らむ。100%違うのか。タイヤ膨らむね。膨らむ。復活。長押しでストップ。全然熱は持たない。今日はあったかくなってる。